俺は奴隷の母親から生まれた。お袋は病気で働くことができなかった。何で物心つく頃には火事場や馬屋の下働きだった。体はいつも灰やすすや馬のクソやらで白かったり黒かったりだな。ついたあだ名がアシェラッド灰まみれって意味だ。オーラフ様が帰っていらしたぞ。また大勝利だったよ。親父はユトランドの豪族だった。オーラフ様、おかえりなさい。酒と女と殺しが好きな、まあどこにでもいるようなバイキングだ。俺みたいなガキをあちこちの女に産ませてたらしいが、名を与えたのは本妻の産んだ年長の子供たちだけだった。それ以外のガキなんざ顔も覚えちゃいなかっただろうぜ。お袋は若い頃親父のお気に入りの奴隷だったそうだが、病を得てからは犬と同じ扱いだった。生きることが辛いのは俺にとっちゃ当たり前のことだったが、どうやらお袋は違ったようだ。お袋はよく先祖の英雄アルトリウスの話をした。同じ話を何度もした。500年前蛮族の侵入からお袋の故郷を守った将軍の伝説だ。お袋は英雄復活の伝説を信じていた。自分を病や奴隷身分から解き放ってくれる者の再来をな。母さん、よりにもよってたまたま通りかかった親父のことを英雄アルトリウスと勘違いしたらしい。わかるか若造ども、誰かがやらねばならん。英雄でも神でもねえ、誰かがな。不思議なもんだ。初めて使ったのに剣は俺の手によく馴染んだ。どう振ればいいのか分かっていた。俺の体に目の前のクソ野郎の血が流れている証拠だと思った。情けない話さ、涙が出るぜ。お前、その女の子か。わしの子か。そうです。見込みがある。今日から館に住め。さすがに11歳のガキにやれる相手とは思ってなかった。まずは親父の目に留まること成功だ。館では行儀よくしていたよ。武術や馬術の鍛錬を怠らなかった。腹違いの兄貴たちともうまくやってた。いつも親父を立てるように気を使ってね。
奴隷暮らしから救ってくれた恩を決して忘れない忠実な息子だった。じきに周りも身内もすっかり俺を親父の子として受け入れるようになった。